大変だよ、片手で。片手。どうやって取ればいい？こうやってうまく取る人がすごいな。無理なんだけど。無理だな。はいはいはい。ね。まるね。よしよし。段ボール敷いてるの。爪の跡ついてね。すごいのよ。段ボールこう変えればいいからね。まるね。